チャンネル。皆チャンネル。やっぱソーセージからやな。すげえな。それでも苦い。苦い。皆チャンネル。燻製ってこういうもんなんだな。綺麗にできとるっていうか、ちょっとやっぱ15分ちょっと残っとるけど、くっついちゃうな。溶けちゃうし、すごい取れたね。あ、でもチーズは美味しい。シャウエッセンなんかちょっと苦く感じた。本当。これは美味しいな。これは普通に買うスモークチーズよりも美味しい。